日本中国地方広島県広島市中区吉島。吉島は広島市中区に位置する地区である。この項目では、かつて吉島の一部であった羽衣城及び光南についても記述する。1880年の広島市地図。1930年頃の広島市地図。中央やや左下に吉島地区が見える。光南、吉島新町。 南吉島に該当する場所はまだ埋め立てられていない。1945年アメリカ軍作成の広島市地図。現在の光南付近に広島エアポートが見える。この地図ではアンダーコンストラクションつまり工事中と表記されている。広島県を流れる大田川の川口部に位置し、北側に住吉神社のある中区住吉町があり、南側は広島湾 西側は旧大田川を挟んで中区江場地区、東側は元安川を挟んで中区千田町と隣接している。平和記念公園のある中区中島町から南吉島までの旧大田川と元安川に挟まれた地域が陸続きとなっており、抗議にはおおむね住吉町以南から南吉島までの地域を指す。広島城追記以前の吉島は足島と呼ばれる。 広島湾島の小さなサスに過ぎなかった。しかし半世紀に入り、1661年頃に中島、森取町以南の広島湾を埋め立て、過去町深海及び吉島深海が開発されると地続きになった。吉島深海は明治期までに現在の吉島東吉島、西地区の大部分が造成され、1882年に吉島村、 さらに1916年に吉島町と改称されている。戦時期の1940年にはさらに沖合が埋め立てられ陸軍飛行場が建設された。第二次世界大戦後にも埋め立てがなされ、現在の南吉島の一部となった。戦術のように古くは足島とも表記した吉島の名は足の茂っている中洲を意味すると言われる。羽衣町を含む 現在の吉島地区は、かつては、吉島新海、吉島村、吉島、吉島町として、1933年、吉島町、吉島羽衣町、吉島本町に分割されるまでは一つのまとまった町域であった。以下、新旧町名の移動を記す、ほか、ありがとうございます。